スノーマン、目黒蓮とラウール2トップ時代の終わり、批判の声も上がった同時体調不良、事務所ぐるみで見直すべき今後。8月30日にスノーマンの冠番組、それスノーマンにやらせてください。それスの SP、TBS 系、午後7時、レギュラーは午後8時が放送され、メンバーの不参加の舞台裏が賛否の声を呼んだ。今回の放送は、この夏最後の汗と涙のダンス尽くしと題した2時間スペシャル。前半は、これまで放送した完コピダンス全63曲がりの中から、ダンスのプロが選ぶベスト10を発表する内容で、その中で目黒蓮27が体調不良で休むことが報告された。続いて、スノーマンが連続完コピダンスに挑戦する新企画と、バンピーのダンス世界大会への道の続編が放送された。バンピーとは、ラウール21が10歳の天才キッズダンサーほなつちゃんと14歳の姉、ゆいなちゃんと3人でアメリカで行われるストリートダンスの世界大会に挑むべく結成したダンスチーム。日本予選を勝ち抜き、8月の本戦に挑戦する予定だったが、ラウールの腰の怪我のため、出場辞退することになった。3人に密着した8ヶ月の記録が放送されると、スノーマンの新曲発表、主演映画の撮影と忙しい中、パリコレのために体重を15キロ減量し、40社のオーディションを受けるという壮絶なスケジュールの中で挑戦したラウールに、阿部亮平、30が、本当に頑張ったね、と涙ながらに声をかけた。視聴者の X、旧ツイッター上の反響は、幼いながらきちんと受け止めてあげるほなつちゃんと、ラウールを思って涙する姉のゆいなちゃん。さらにスタジオで阿部ちゃんがラウールにかけた言葉で大号泣。無理してでも頑張ってしまうラウールだから、それスのスタッフさんたち、止めてくれてありがとう、など、おおむね好意的だった。視聴者からの好意的なリアクションの一方で、ラウールもめめも頑張りすぎだよ。アイドルも人間なんだから、周りが、そのスケジュールは無理、だって言ってあげて。というか調整してあげて。自分は気合で大丈夫、とか思っちゃって、怪我したり、体調崩したりして、若いうちから長く苦しむのやだよ、など、メンバーの活動管理に苦言を呈する声も。ラウールの腰の怪我だけでなく、目黒もほぼ同じ時期に体調不良で主演ドラマ、海の始まり、フジテレビ系の収録を休んでいる。スノーマンの2トップと言える目黒とラウールに、重い負担がかかっていたのは事実だ。事務所側が完璧にケアできていれば、こんな事態にならなかったのではないだろうか。ただ、事務所だけに責任があるわけではありません。1年前、事務所の体制がスタートに新しく切り替わることに、目黒とラウールはそれぞれ自身のブログで、タレントの自主性を重んじてくれるようになった、と感謝を綴っています。パリコレや月9ドラマは、本人たちの意向も強いでしょう。次々に目標が実現していくことで夢中になり、オーバーワークになったのかもしれません。また、明らかに2人が引っ張っていたスノーマンですが、最近は他のメンバーが出演しているドラマも好評です。バラエティでも、佐久間大介、32がバナナマン日村勇紀、52とタッグを組み、サクサクヒムヒム、日本テレビ系で初の冠 MC を務めるなど、メンバーの活動も新たな段階になってきています。できる仕事はすべて全力でやる、といった姿勢で進んできたスノーマンですが、これを機に色々と見直した方がいいのでしょうね。芸能ライター坂上五郎。もはや、国内では頂点のアイドルと言えるスノーマン。
その影響力は今の芸能界ではとても大きいものになってきている。がむしゃらに頑張る時期はもう過ぎたのかもしれない。スノーマンはやっぱり9人揃っていないと。